噂通りすげえプログラムだ。
んやらみだも徳はのくたららさん徳はのくたら三脈三宝大宝鎮はにゃはらみたぜ大臣小ぜ大民衆ぜ無常衆ぜ無東道衆の十一歳不真実不幸豪雪はにゃはらみた衆みた衆即接衆圧ギャテギャテハラギャテギャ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 ハラソギャテもう足どっからノームアンダーブー本日は当吉祥寺をご利用いただきまして誠にありがとうございます。死んで安心極楽保証、またのご利用の際にはぜひとも当吉祥寺をご指名くださいませ。やっ何よなんワンダブー。さーて今度は俺が極楽へ行かせてもらおうっとよろしくお願いします。シドよこキスミキスミおあいにくさまこの後家内安全のお札作りにお墓の掃除、仕事は山ほど残ってるんですからね。よこ何の恨みがあってそんなにこの俺をこき使うわけよ。あたしだって好き好んであんたのマネージャーやってんじゃないんだから。おじさまが今はの際にこの寺を頼むって言うから。そう全部あのクソ親父のせいだ。借金残すな現金残せっての。いくらシドの幼馴染だからってあんな言い声するなんておじさまもずうずうしいわよ。あたしだって自分の仕事があるんだから、それもこれもシド。何をごちょごちょやっとるんじゃ。父さん。バカモン。何が父さんじゃ。早く来て手術の手伝いをしんか。お仕事頑張ってね。じゃあね。くそ。残念じゃったな、シド。真面目にやんなさいよ。おい。そこでプッシーちゃん感激して一言。このソーセージとっても美味しい。だってさ、そりゃそうだろ、男の商売は肉屋だもんな。Thank you, thank you。今夜は俺のジョークにみんなハッピーハッピー。これでまたまたギャラが倍増するってわけ。数字ウォーに来る客は本当に上品で好きになっちゃうよ俺。おっと、そこの若い坊さん、今夜もまたまた特別席ってわけね。毎晩毎晩ありがとうさん。お目当ては分かってますよ。さあみんな待たせたぜ、セクシーアンジェルナンバーワン、ナミホッカモン。俺シド、なんつうか宗教関係の仕事をしている。
一度あなたとゆっくり話をしてみたいと思ってたの。俺もだ。じっくりと朝まで二人っきりで。いっか、遅れんの頼りを乗せて船がゆくゆくハブミナと、いくら好きでもあなたは遠い波の彼方へ行ったきり。アンコー、なんだ、そこの女に用があんだ。いるんだよな、幸せそうなカップルを見るとすぐやきもち焼くネクラの男ってのがさ。ナミホ、心配はいらねえ、俺が守ってやるからな。邪魔すっと怪我するぜ坊さん。やってみろ。おい、聞いたかよジョーカー、やってみろだと。あ、これはちょっといいなんて。どこまで飛んでるボスなんだ。飛んでる。大事なデートパーにしやがって覚えてろよ。仕事サボってフラフラ遊びに出るからバチが当たったのよ。そりゃ俺こっちも。あれ、お前の親父も坊主のくせ女好きでな、葬式でもよく美人の未亡人と見ると仏さんの前だというのに流し目をくれておったもんじゃ。はっ、真面目にやんなさいよ。また近いうちに仏さんを紹介してやるから。何言ってんのよ父さん。ただでさえうちの病院は吉祥寺とつるんでんじゃないかって噂なのよ。分かってんのその辺のとこ。気をつけなさいよお前たちも。ん、ね、あ、最近ダウンタウンの若者たちが狂ったように暴れては自殺するという事件が相次いでいる。みんなお前たちと同世代の若者たちばかりだそうじゃないか。気をつけなさいよ。バカみたいとぼけちゃって。ところでオタクの天才少年はもうおねんねか。これよ。この夜中にか。そう。よーし、やってるか。またウイルス退治か。ウイルス？何それ。コンピューターウイルスのことさ。へえ、お経は全然ダメなくせにこういうことにはやけに詳しいのね。誰でも知ってることだよ。知らないのはお前くらいなもんだ。お前って誰のこと。こんちくしょう。ブローのデバッグだって完璧だし、メインラムは全部アクセスできたってのに、どうしてダウンロードしないんだ。ん、やっぱしこのサイバーヘルメットじゃダメなのかな。相当手強いウイルスらしいな。ウイルスなんかじゃないよ。デスメールを探してるんだ。デスメール。デスメールを見つけた者は3日以内に3人の友達にそのメッセージを送らないと死ぬんだってさ。へえ、まるで不幸の手紙ってやつだな。どうせくだらない迷信に決まってるけどね。シュン、そんな気味悪いもの探すのやめなさいよ。我々は軍隊とポリスだ。直ちに武器を捨てろ。繰り返す、直ちに武器を捨てろ。目覚めてよ、感じてよ。武器を捨てろ。サプライズ発砲する。頼むよ、感じさせてくれよ。やめろ。
妖艶のお守りいかがですか？俺と縁あったりして。安産のお守りもあるけど。ちょっと気が早いか。いい加減にしないと体に毒だからね。はい、シド、夜食できたわよ。シド、シド。また女の尻でも追っかけましとるんだろ。もうシドったら。なんだい？あなたって楽しい人ね。今夜は誰にも邪魔はさせねえ。二人っきりでプレイバックだぜ、ナミコ。いいわよ、シド。どう？いや、結構。仕上がるお邪魔虫野郎ってのはどっちのセリフだ。俺たちが用があるのはこの女だ。坊さんに用はねえよ。女に手出すな。この前はありがとうよ。女に鼻の下伸ばしてると今に大やけどするぜ。公務執行妨害第42条により逮捕する。冗談言うな。俺は被害者なんだぞ。うざーい。言い訳は証人って感じしろ。なんだと。だからナミホは店を辞めたって。ナミホの住所を教えてよ。あんたも知ってるはずよ。このダウンタウンで働くやつの宇治素性まで確かめるのは野暮ってもん。あの女もさ、どっからか流れてきたんだろうよ。あんた、いやしくもこの店のマスターだろう。従業員の把握もできねえのか。できてる。なら教えろよ。
ナミホ、ナミホ、シド、キスミー、シド。あの女に鼻の下伸ばしてると今に大やけどするぜ。あ、マイクロフィルムか。ポジション02から04ゾーン X09 のズームアップ X80 総合勝者一号や。わかんねえな、ナミホのやつなんだってこんなデータを。どんな関係があるんだ。総合商社越後屋第三秘書課所属、年齢25歳、性別女、独身、姓名山本富士子、住所ムーンライトシティイーストサイド52番地スカイウォーク1004。ちょいと調べ物のために忍び込んだが、さすが越後屋のエリート秘書、用心がいいぜ。
大当たりだ。芝居は終わりにしようぜ。山本富士子さん。いや、奈美穂。吉祥寺住職、年齢23歳、性別男、独身、姓名、村田慎之介。コードネーム SYD、ファイルナンバー00275、通称シド。裏の世界では凄腕で知れた正体不明のスーパーハッカー。俺が？なんか勘違いじゃないの？きっと来てくれると思ってたわ、シド。ねえ、シド。越後屋のこと知ってるわね。ああ。カップ麺からミサイルまで、金になることなら戦争だって商売にしようっていう奴らだろ。会長の越後屋善造は、欲しいものなら、この地球だってどんな手段を使ってでも手に入れる、恐ろしい男よ。そんなヤバいところで秘書やってんのは、なんか訳ありだな。小さな町工場をやってた私の父も越後屋に散々利用された挙句ボロ布のように捨てられたわ。そして家族もよくある話よ。あだうちか。その越後屋が何か企んでるようなの。その尻尾さえつかめればと思って苦労して秘書になったの。そしていざという時あなたに協力してもらおうと。ダウンタウンに紛れ込みダンサーをやっていたってわけた。でももういいの。どうして？ガードが固くて確信に迫れないの。私にできるのはせいぜいマイクロフィルムを盗み出すことぐらい。上出来だよ。あのマイクロフィルム越後屋の悪巧みがプンプン匂うぜ。本当？任せなさい。シド。グッドイブニング。手を結ぼうぜ。お前らどっから入ってきた！おあつらえ向きのワイヤーが張ってあったんだよ。すっぽんは引っ込んでろ。すっぽん？この前はすまなかった。俺たちのせいで一晩500回になっちまったんだってな。悪い悪い。ところで、さっきのあの女の話だけどな。あれは出来すぎてるぜ。何？まあ、怒るな。目的は俺たちも同じだ。インキー、デスメルが俺に命令しやがった。あいつは本当に気の優しい奴だった。バイクよりコンピューターが好きで、その腕前はちょいとしたもんさ。そいつが急に狂っちまった。俺なりに調べてみて、やっとたどり着いたのが越後屋だった。あいつら、若い連中をターゲットにしたコンピューターネットワークに、人間の脳を狂わせるドラッグプログラムを流してやがるんだ。そのうちみんなデスメールで行かれちまうぜ。デスメール？うわお、キャッチしたぞ。いいか、俺が連絡するまで待ってろ。
丈夫か？なんとか。こいつがデスメールか。すげえプログラムだ。僕に命令するんだ。殺せ、殺せって。誰よ？バイトが協力でサイバーヘルがぶっ飛んじゃったからわからないよ。しかし許せないな、こんなプログラムを流すなんて。おい、ピンキー。ん？お前の死んだ仲間は新型のサイバーヘルメットを使ってなかったか？ああ、越後屋製のな。すでにサイバーヘルメットの販売数も目的をはるかに超えました。ダウンタウンにおける実験段階も成功のうちに終了しております。あとは会長のゴーサインをお待ちするばかりです。ご苦労、早速始めてもらおう。ムーンライトシティ全域の青少年向けネットワークにアクセス開始。デスメールを送り込め。わかりました。弱い者は死ね、強い者こそ生き残り、わしの忠実な部下となる資格を与えよう。そしてこのスーパーテクノポリスムーンライトシティは史上最強を誇る越後屋帝国として生まれ変わるのだ。うわぁ、すげぇ。これ全部シドの？ああ、たまげたぜ。寺の地下室にこんなもん隠してたのかよ。で、何やるか好きだ。越後屋のデータバンクに侵入してデスメールをぶっこ抜く。面白え、俺もアシストするぜ。秘密基地みてえだな。ああ、越後屋の研究所だ。こいつを叩き潰す必要がありそうだ。場所を確認してくれ。どうだアシュン、このデータでネットワークへ潜り込めるか？ちょろいちょろい。よし、任せたぞ。ん？どうかしたかね？外部から我々のコンピューターに侵入しようとしている者がいるようです。どうせ暇なハッカーどもの仕業でしょう。並大抵のことで我々のコンピューターシステムには。どうした？何者かがメインコンピューターに侵入、データバンクに直接接触してきました。何？逆探知監視、セキュリティシステムチェック、ドブネズミどもを見つけ出し始末しろ。あいつらムーンライトシティにデスメールを送り込もうとしてる。おまけに淡くって逆探知を始めやがったぜ。僕に任せて、シド。今一番人気のあるロックバンドのコンサートチケット受付ナンバーを越後屋のネットワークに流してやる。なんだこれ。ネットワーク中からアクセスが殺到、回線がパンク寸前です。逆探知も不能となり。うわっ、修復作業を急げ。シド、研究所の位置掴めたぜ。シュン、このまま逆探知をかわしながら奴らを徹底的に振り回せ。俺たちが乗り込むまでデスメールを食い止めておくんだ。こっちは任せたぞ、シュン。大丈夫だって、僕にも秘密兵器があるんだから。行くぞ、ピンキー。あ、泣くなよ、ダディオ。Superboy, I too was Superboy.
撤去しろ。意味手ぬるい。泣くなよダディ、オー、嘆くなダディ、オー、色素不絶不素不絶色、あいつはスーパーボーイ。大丈夫か、ピンキー。ここは任せろ。こちら指導、塩梅はどうだ。シュン、ネットワーク完全機、デスメールは封じ込めだよ。指導やったな、シュン。サンキュー。仕上げをしようかな。頑張れよ、マングース3号。ルームをキープした。今からトライする。結構です。逃げようったってそうはいかねえぜ、越後屋。コンピューター好きの若い奴らを実験材料にとんでもねえプログラムをダウンロードし、それに耐えることができた者だけを生き残らせ、精鋭部隊にでもしようって魂胆、すでにエンマ様もご存知だぜ。明るい未来社会を考える総合商社越後屋だとか、美味しい生活をお届けする皆様の越後屋だとか、夢だ希望だ豊かさだと甘いキャッチフレーズを売り言葉にしやがって。要するにお前たちは一皮むきゃ戦争がしたくてムズムズしてる大バカ野郎のコンコンチキだぜ。デスメールのプログラム確かに頂戴した。お返しにお前たちを地獄のエンマ大王のところへダウンロードしてやるぜ。早く。うん。外はだいぶ派手にやってるぜ。一丁参加してドンパチやってみたらいいじゃねえか。どうした越後屋、自分じゃおっかなくて何もできねえんだろ。それじゃエンマ様によろしくな。
俺たちにもデスメールが送られてきたに違いねえ。その時果たして俺が生き残れたかどうか。どっちにしろふざけた話さ。ありがとうシド、あなたのおかげよ。これでめでたくハッピーエンドってわけだシド。ナミホー！シド！いつまでおねんねしてんだ！起きろ！ナミホー、やっぱ外飛んでる坊主だぜ。こんな時にまで女の夢見てやがんだからな。夢？あ！ああ、ああ、ない！どうしたの？取られた。遅れの頼りを乗せて船がゆくゆくハブになった。なんてこったい。苦労して手に入れたものをよりによって女に盗まれるとは。だから言っただろう、あの女には気をつけろってさ。大丈夫、デスメールは完全消滅したから。あ、僕が飼育してたウイルスのマングース3号がみんな食べちゃったよ。じゃあディスクの中は？そっかそっか、でかしたぞシュン。ざまみろナミホ。誰ナミホって？あ、いや、あの、あいつね、あいつはその越後屋の手先で、これがまあとんでもねえ女でさ。嫌い。Happy, happy, happiness.